時間でちゃんと決められた時間で仕事が終わるところ、まあ、自分の持ち部署が終わらなかったとしても先輩方が気を使って帰っていいよって言ってくれるところがあって気持ちよく帰れるところが、まあ、いいかなと思ってます。やっぱ小学校入るまで部分休が取れるので、まあ、自分と子どものいい時間に合わせて休みを取りつつでも仕事もきちんとできるっていうところがメリットかなと思います。院内保育所があることがすごく大きいですね。年中無休で24時間預かってくれるので土日の勤務とかあとは年末年始の勤務とかにも対応してくれますし、お迎えの時間も遅くなっても夕食、夜ご飯も出してくれたりするところですね。県立伊沢病院で働く野本さんは育児と仕事を両立させているママさん看護師の一人です。私は夜勤の時にどうしても子どもをお願いすることになるので、24時間保育ということで、利用させていただいてました。そういうふうな制度があることで仕事とまずお家のことと両立をまずなんとかできるっていうところですかね。県立病院では24時間保育の院内保育所の設置や育児に関する休暇、育児に関する支援が充実しています。男性にも配偶者の出産に伴う休暇があります。また転勤は人材育成や職場の活性化のほかに結婚や配偶者の転勤に合わせて病院を移動できるなど職員のワークライフバランスにも配慮しています。働き続けられる環境づくりは皆さんにとって大きなメリットと言えます。医療局のやっぱ制度に育児時間とか部分時間っていうのをありまして、それをちょっとほぼフルに活用させていただいて、まず仕事と家のことと両立させていただいているような感じです。医療局の制度とかあと皆さんの配慮あってのこの仕事が続けられてるっていうところだと思うので、そこはとても感謝してます。はい、県立病院は全国平均に比べ離職率が低く、子育てと仕事を両立しているママさん看護師が多く存在します。ですから育児のこと仕事との両立についての相談やアドバイスを受けられる環境があるんです。制度だけではなく共に働く周囲の人も県立病院の魅力の一つです。私たちが県立病院への就職を決めた理由の一つ、それは働く者のワークライフバランスに考慮した働く環境づくり、そして支援の充実でした。